昨日のクイズの答え。実際に英会話のコーチングっていうのをね、最近始めたんですけれども、アメリカ人と話していく中で、僕がそれを見させていただいて、で、これ何気なく、何も予定ないですよってこう言いたいときに、I have no plan っておっしゃる方、多いんじゃないかな。これ今、イラストを見ていただくと分かりますけれども、はぁってなってますよね、ネイティブたちが。何言ってんのって。I have no plan というのは、I have no idea と一緒です。わかりませんって言っちゃってるんです。予定がないじゃないですよね。なので、前に I have plans と I have a plan の違いやりましたよね。プランズだったら予定がある。have a plan は I have an idea と一緒だってやったでしょ。あの延長線上です。だから、もう一回ね、日曜日にやった方がいいですね。B の2番の言い方もちょっと赤っ端です、これ。じゃあ行きます。今日の問題。頑張って。